ムービースタジオの初級講座。今回はですね、基本の編集について解説してみたいと思います。まずはですね、左上にこちら素材などの置き場のウィンドウがありますが、こちらをですね、タブをエクスプローラーにしていただいて、ご自分のですね、素材を保存してあるフォルダーなどを指定して、こちらからですね、編集したい動画の材料を置いていきます。こちらですね、画面をもっと見やすくしたい場合はマウスのですね、ホイールをこちらですね、回して大きくするか、またはこちらの下のですね、こちらスライダーの端っこの部分をつまむと大きさを変えることもできます。そしてトラックの大きさを変えるには、このトラックの部分ですね、トラックの一番左の下側の部分を押していただけると、トラックの大きさも見やすくすることができます。さあ、編集は下のこの標準ツールというこちらが選ばれていることを確認して、後ろの部分を削りたければ、こちら一番後ろ側をつまんで内側に寄せると、その部分が短くなります。前側からもこちらです。途中でカット編集したい場合は、こちらの再生のツールを押して、細かく選びたい場合はですね、もっとこちらを拡大してあげて、そしてこれ十字キーのですね、左右のこの矢印ツールを押してですね、一コマずつ進めることもできます。好きなところで分割のボタンかキーボードの S キーを押すと動画が分割されます。これデリートをしてしまっても、少しでも残っていればその動画を引っ張って、こちらですね、上の部分がこれ切り欠かれています。この切り欠きの部分に戻せば元の動画の長さに戻ります。これがまずカットですね。つなげるということに関しては、例えば途中の部分をカットして、いらない部分デリート、これをくっつけていただければ、これでカット編集が出来上がります。そしてこちら後ろのファイルをですね、前のファイルに食い込ませてあげると、これがフェードインフェードアウトという形で切り替わります。今これ、同じような映像なので違う映像にですね変えてみますけれども、そして食い込ませた時にですね、こちら 0. いくつという数字が出ますよね。これ1というのは1秒なんですが、1秒以下の部分はですね、これフレーム数です。30フレームなので、これは今 0.24 フレーム分のフェードというふうに考えてください。1秒を超えた場合はこれで 1.17、 1秒と17フレームですね。ですから1秒と15フレームが 1.5 秒という形になります。さあ、そしてこれは最低限覚えておいた方がいいのが、キーボードのスペースキー、こちらを押すと、このカーソルの位置から始まって、もう一回押すとまた元のカーソルの位置に戻ります。何度も同じ動きを確認したい場合は、このスペースキーで操作をします。あともう一つはエンターキーがあります。エンターキーも押していただいて再生が始まりますが、もう一度エンターキーを押すとその場で止まります。スペースキーは置いた場所から始まって、もう一度スペースを押すと戻ります。エンターキーの場合は再生を開始して、押したところで再生が止まるという形です。この2つの使い分けというのは覚えておいた方が編集の作業がすごく早くなります。わざわざプレビューのですね、このボタンを押すということは使わなくて済むと思います。さあ、ではもう一つ
このループ再生というプレビューのボタンを押して、こちら数字が書いてある上の部分をですね、このようにドラッグすると、例えばこちらはこのフェードインフェードアウトの部分だけを何度も再生して確認するときにですね、その場所が何度も再生されますので、これを再生してみながらですね、タイミングなどを合わせていただければと思います。こんな形でですね、スペースキー、エンターキー、そしてこのループ再生というのを使い分けてください。さあ、それではですね、次にこの食い込ませた部分のこのフェードインフェードアウトを他の効果にしたい場合は、左上のトランジションを選んで、このトランジションのメニューの中からですね、好きなものを選んで、このフェードインフェードアウトの部分に乗せてあげます。再生をするとこんな形ですね。再生をするとこんな感じでですね、フェードインフェードアウトの代わりにですね、他のものが適用されますのでね、好きなものを選んでいろいろ乗せてやってみてください。さあ、次に覚えておきたいことがあります。こちらファイルと、そしてこのトラックの頭の部分ですね、それぞれこれ似てるようなボタンがあります。この四角とこのトラックの FX フィルターですね、こちらとファイル側にも、こちらファンクロップとイベント FX、 これかなり意味合い的には近いボタンなのですが、これ大きく違うことがあります。では分かりやすくするために、こちらの一番上のトラックのところにですね、こちらにちょっと短めの、短くしたですね、動画をこれ配置してみます。さあ、まずですね、このこちら左側のトラックではなくですね、このファイルを選んで、こちらでこのボタンを押すと、このような感じで四角い枠と動画が表示されます。この四角い枠をですね、変えると中の動画がちっちゃくなっているのがわかります。この四角の部分がですね、このプレビューされる、プレビューというかですね、映像として表示される枠になりますので、この動画を相対的に小さく、まあ、こう端っこに表示させたいとかですね、表示させるのかどうかという切り替えができますので、これを逆にですね、内側に小さくしていくと、これでクローズアップしたような効果が得られます。こんな感じですね。対してこちらですね、トラックの方の機能を使って大きさを変えると、こんな感じでちっちゃくなりますが、こちらですね、このトラック内に入っている動画が全て同じ大きさで小さいまま表記されてしまうという感じになります。なので単独で調整したいときは、こちらファイルを選択して、中に入っているものを全部同じ大きさで小さく表示させたいなどという場合は、こちらトラック側で調整をします。これ例えば写真のスライドショーでですね、写真を小さくですね表記させて、そこでスライドショーを展開させたいなんていう場合は、このトラックの方で大きさを調整します。こちらですね、アニメーションの設定みたいな感じですね。このタイムラインがありますのでね、スタートの部分、少し時間が経った時に大きさを変えるとかですね、そして大きさが変えたものをですね移動させるみたいな感じですね。こんな感じで
アニメーション化できますのでね。ズームアップしたりですね、またはこれ全部消していってですね、大きさが小さくなって感じで移動するなんて、そんな設定もできます。こういう感じですね。この辺をですね、うまく使って編集していただければと思います。まあ、これでピクチャーインピクチャーなどもですねできますのでね。こちら、新たなトラックを作りますけれども、ピングファイルとかですね、そういったものも同じくですね、この周りが透明の状態で取り込まれますので、こういったものもですね、大きさを変えたりして使っていくのですが、これ一つだけ注意があります。これちょっと違和感があると思うんですけれども、こうずらしてしまうと画面切れてしまいますよね。これは取り込んだ映像や画像のですね、縦横比、こちらをですね、フレームの外周として認識してしまうので、元のこのプロジェクトがですね、16対9などであってですね、その中にこういったマークなどを取り込みたい場合は、必ずこのプリセットというところをですね、この16対9ですね、4対3や16対9というのに変えて、そしてこの中で大きさを変えてください。こんな感じですね。そして好きな位置に持っていきます。まあ、そうするとこのような感じでロゴマークが配置されます。これ今アニメーションになっちゃってますよね。アニメーションになっちゃった場合は、一番最初の大きさのフレームをこちらマイナスという感じでキーフレームですね、削除してあげればこれで OK です。ではこのロゴマークをですね、フェードインフェードアウトをかけます。こんな感じですね。では次に文字を入れてみましょう。文字はこのメディアジェネレーター、この旧テキストというこちらですね、こちらを選ぶと文字が入れられます。まあ、文字アニメーションなどがついたものもありますけれどもね、まずはこの、一般的なですね、旧テキストを選んでいただければいいと思います。今こちらトラック上ですね、このレイヤーが今2つ重なっちゃってますよね。で、使っちゃってますので、ここに新たにですね、レイヤーを追加します。ここにテキストを入れてあげます。文字の長さを合わせます。そして文字の大きさをこのような感じで設定します。この文字をこのキャラクターの上に持ってきます。そして文字を打ち直してみましょう。配置をやり直します。こんな感じですね。こちらは数値で打ち込んでいただいても大丈夫です。このような形ですね、固定位置にこう指定してあげることもできます。文字の色はこのプロパティでですね、テキストの色、背景色、背景色はこれ今透明になってますのでね、色を入れてしまうと下のレイヤーの
映像とかが見えなくなりますので。ではテキストの色を変えてみます。こんな感じですね。黄色にしました。そして見やすくするためにエフェクトでアウトライン。こちらは黒にしましょうかね。このような感じで、まあ、フェザーをかけたりシャープにしたりですね。このフェザーの幅の調整をしたりということもできます。よければこちらをオフにします。さあ文字にもフェードインフェードアウトをかけてみましょう。さあでは全部を再生してみます。こんな感じですね。あとは基本編集ですと、まあ、音声など入れますよね。音声をドロップして配置します。さあなんですが、まあ音声この動画と同じファイルの長さに合わせたいなんていう場合はですね、こちらの長さに合わせて分割、いらない部分は削除、そして音にもフェードインフェードアウトをかけます。再生をしてみましょうか。こんな感じですね。まあこんな感じでですね、音声、そして映像のカット、そしてロゴマークなどを載せてテキストも載せてという形でですね、まあ一番最小限のですね映像を作ってみました。さあ最低限ミニマムな編集ができましたので、これを一度書き出してみます。ムービーの作成を選びます。ハードディスクドライブに保存をします。まあ、DVD ドライブへの書き込みというのを選んでもいいんですが、一度ですね動画ファイル書き出しをして、それを確認してからですね DVD、ブルーレイなどにですね書き込みをしていただいた方がいいと思います。さあこちらを押して詳細オプション、まあ、この中から、まあ、好きな形式ですね、DVD などにする場合はこちら MPEG-2 ですね、こちらを選んでいきますけれども、今回はですね AVCHD などでやってみたいと思います。名前を適当につけて保存を開始します。レンダリングを押すとですね、計算が行われます。さあ、出来上がったものがこんな感じになります。さあ、今回はですね、簡単なもう一番最低限のですね編集、カット編集などという感じでやってみました。次はですね一番最低限のまず DVD などへのですねディスクへの書き込みという形でやってみたいと思います。今回はここまでになります。